雲の海を泳ぐ。深い霧の中、対向車線を走る車のヘッドライトが光の筋になって流れていく。前もよく見えないまま、友人が運転する車は山道を走り、中腹にある柵で囲ってあるだけの見晴らし台に着いた。車を止め、外に出て柵の向こうを眺める。友人が残念そうにつぶやく。ここは雲海がきれいに見えるって聞いたのに。雲海はとてもよく見えてるよ。この見晴らし台は目の下に広がる雲海がきれいだと評判のところだった。けれども、今は雲の位置が高く、海になるべき雲は俺たちの周りを包んでいた。ベンチに座り、友人が作ってきたお弁当を一緒に食べる。すると、真っ白だった周囲はだんだんと明るくなり、視界が開けた。もう一度柵の向こうを見ると、雲の海が広がっていた。